森さん、こんにちは。柏原俊です、今回はですね、サウシードッグさんの新曲の、シンデレラボーイという曲をやっていこうかなと思います。ちょっとね、一日で覚えました。頑張って。なのでちょっとうろ覚えなとこあるかもしれないんですけど、頑張っていきます。ちなみにこれ4テイク目です。ちょっと難しくてね、何回も撮っておりますってことで、もう一回これで終わらせます。頑張りましょうってことでやっていきます。まずはですね、カポ2につけてください。カポ2で下にコード出ますので、そちら見ながらやってみてください。では早速やっていきます。まず最初はちょっとね、お手本、コード出しませんけど、ちょっとお手本でやってみます。こんな感じです。はい、こんな感じ。最初イントロね、こんな感じになります。で、どうやってるかというと、まずは指のポジションを確認します。指どこに置くのか確認します。はい、指はですね、ピント合ってるかな。はい、指はですね、ちょっと拡大しすぎたかもしれないんですけど、こんな形にしてください。親指は5か、親指絶対ね6か5しか弾きません。6弦か5弦しか弾かないので、まあ、どっちかに置いといてください。はい、で置いといて、で下のこの3本は、まあこの順番通りですね、この順番通りピッピッピッと置きます。ピッピッピッと置きます。薬指が下から薬指、中指、人差し指で123弦かなに置きます。で6弦に置く。はい、弾くとタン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 、こんな感じ。はい、こんな感じになります。でこの状態でまず G というコード最初出てくるんですけど、 G を弾いています。 G がですね、6弦からスタートで、弾く順番が6323、このスタイルで6323を弾きます。タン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 。で次のコード Am7 押さえたら、次は5323で、次 Bm7 で5323で、 C に持ち替えて5323で、もう一回6323 5323 5323で、次が5323って言っちゃったんですけど、5322で区切ります。532で、3の代わり C を弾きます。ここねちょっとコードチェンジが早いんですけど、タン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 、こんな感じです。でこのまま歌に入ります。で歌ちょっとじゃあ途中まで歌ってみます。頭じゃ分かっていても心が追いつかない体はシンプル、こんな感じになります。ちょっともう一回やってみましょう。頭じゃ分かっていても心が追いつかない体はシンプルで、体はシンプルなのねのところなんですけど、ここでね、1弦を弾きます。最初にセットした指の、一番最後薬指かな、薬指がやっとここで動き出します。まあ、この状態でセットしてくださいって言ったと思うんですけど、下の3本指のうちの一番下指が小指にセットされてると思うんですけど、そこを弾きます。ちょっとそこ意識しながら見てみましょう。心が追いつかない体は4321弾いてます。4321順番通り、タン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 。体はシンプルなのね。次も一緒、次も小指を使います。なんですけど、スタートは5弦から5321を弾いてます。ちょっとじゃあ一連の流れでやってみます。頭じゃ分かっていても心が追いつかない体はシンプルなのね、男ならなおさらね、あー、こんな感じになります。はい、こんな感じです。ではもう一回。頭じゃ分かっていても心が追いつかない体はシンプルなのね、
男ならなおさらね。あで次は同じような感じで、夜な夜なゆらゆらいでも、いまだに君が一番最低で大好きだった、なんでかなムカつくわもうってくるんですけど、そこも一緒ですね。一緒です。でも一応ねやってみます。コードも出します。じゃあここやってみます。夜な夜なゆらゆらいでも、いまだに君が一番最低で大好きだった、なんでかなムカつくわもう。はい、こんな感じです。もう一回やってみます。ちょっとねムカつくわのとこ音程がちょっと合ってるかわかんないんですけど、はい、じゃあもう一回やってみてください。夜な夜なゆらゆらいでも、いまだに君が一番最低で大好きだった、なんでかなムカつくわもう。で次が、忘れちゃいたいのにずっと傷つけられてばっかだったのにってくるんですけど、ここ簡単です。じゃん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 を繰り返します。下にじゃんじゃん下げたら止める、じゃんじゃん止める、じゃんじゃん止める。ちょっとやってみます。忘れちゃいたいのにずっと傷つけられてばっかだったのに。こんな感じです。ではもう一回。忘れちゃいたいのにずっと傷つけられてばっかだったのに。で次がですね G のところ、サビ前ですね。サビ前はちょっと難しいです。6、まあ、最初の指の置き方で6-3-2-3 6-3-2-3 1-3-2-3 を弾きます。6-3-2-3 1-3-2-3、じゃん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 と歌に入ります。ちょっとここもやってみます。6-3-2-3 1-3-2-3。こういう風に繋がっていきます。で、ちょっとここで一気に説明しちゃうんですけど、ストロークはじゃんじゃんじゃちゃちゃじゃんじゃん、このストローク、死んでじゃんじゃんじゃちゃちゃじゃんじゃん、このストローク、このストローク、じゃんじゃんじゃちゃちゃじゃんじゃん、このストロークですを使います。で、ちょっとじゃあ一回サビからやってみます。何回か流します。こんな感じです。ではもう一回。はい、という感じでね、ちょっとサビになるとストロークが入ってきて難しい要素があるんですけど、コードも基本的に簡単ですし、指弾きもね比較的に下に弾くだけ、ポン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 とかポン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 っていうのが多いので、まあ、ぜひぜひ初心者の方でも挑戦できる曲なのかなと思います。決してね僕の動画が全て正しいってわけではないので、いろんな人の、弾き語りの動画とかいろんな人結構ねもう出しているので、そういうの見てみてアレンジを加えてみるのもいいのかなと思いました。ということで今回はこんな感じで新曲のシンデレラボーイを紹介しました。では次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、 SNS のフォローよろしくお願いします。再生リストに過去の動画がまとめられているので、そちらも見てみてください。それでは次の動画で会いましょう。バイバイ。